はいどうも皆さん、おはこんばんちは。妙見チャンネルの妙見です。そしてアノニマスです。はい、というわけで、はい、今日2020年令和2年の1月17日です。はい、半分以上きた。はい、では今日は何の日。1個だけ、うん、これは国が制定したやつね。国、防災とボランティアの日。防災とボランティアの日。そう、防災とボランティア。あー、でも災害起きるとボランティア行く人いるけど、うん、あれはすごいよな。まあまさにその通りです、うん、だから制定されたんです、うん、1955年の1月17日に発生した阪神淡路大震災にちなんで制定された日。ああ、そうなんだ。まさにその通りあるのにます。やったー。はい。これをきっかけにボランティア活動の認識を深めて災害への備えの充実強化を図る目的で、うん、同年12月の閣議で防災とボランティアの日っていうのが制定で決定されて、うん、96年から実施された。で、この日を中心に前後3日間を含む7日間、1月15日から21日が防災ボランティア週間っていうふうに定められてます。もしんないけど、まあまあ、まあ、はいはい。では誕生日記を。有名人、森川ジョージ、漫画家。はじめの一歩の原作者です。間違えて今度して俺明日の一歩って言いそうになっちゃったよ。次、俳優ジムキャリー。はいはい、マスクと。マスクです。はい、そして音楽家坂本龍一。あの人ね。はい、これもしかしたら好きかな。モハメド・アリ。あー、アリね。モハメド・アリってうちの動画だから元ボクサー。ボクサーだよ。はい、次、歴史、うん、ベンジャミン・フランクリン。フランクリン、あの政治家で物理学者です。あ、でもフランクリンね、100ドル札だからね、うん、見る機会あるよ。そうだね、アメリカの人は多分知ってるんじゃないかな。行けば分かる、1万円札。はい、次。はい、マフィアのアルカポネです。今日です、誕生日。ああ、そうですか。はい、アニメいくよ。ネギマ、魔法先生ネギマ、桜崎せつな。うん、一騎当選、佐治元宝、三国志じゃありません。あれ好きなんじゃないの、桜崎節な。好きだよ。好きだよね。いいよね。ああいう子大好きよ。あとはワンピースで、うん、絶対にこのワンピースの作者の小田栄一郎先生、あやかっただろう。まさにそれが元のカポネ・ベッチっていう海賊がいるんだけど、うん、マフィアみたいな海賊。うんうん、絶対これだよねっていう。アルカポネだもんね。アルカポネだよねっていうだけで、カポネベッチも今日が誕生日。そうですか。1月17日誕生日の方、おめでとうございます。おめでとう。はい、ではまた明日。はい、バイ。